今回はベルファイアハイブリッドのオイル交換を代用品なんかを使ってコスパ重視で交換してみます。コロナの影響でオイル交換も予約制だったり、作業時間の指定があったり、タイミングが合わなくて、今回は DIY で作業していきます。今回買ったものはオイルとオイルパックの2点のみで、あとは家に転がっていたものたちです。オイルパックの中にはタイルアップが同封されていて、袋を閉めるときに使用します。馬の代わりにブロックを今回は使用してみました。4トントラックの箱を倉庫代わりに使っているんですけど、ブロックを下地に使っていて全く問題なかったので今回試してみました。オイルを抜く前には必ずフィラーキャップを開けます。なんでかというと、もしオイルを抜いてからフィラーキャップが開かないことがあると大変な事態になるのと、フィラーキャップを開けることで空気の通り道ができてオイルが抜けやすくなるようです。最初は意外と勢いよくオイルが出てきます。オイルが出てくるとレベルゲージで見てた時より意外と真っ黒に見えますね。
今回はエレメント交換はしないので、オイルは4リットル用意してこちらを入れてきました。エレメントも同時交換であればオイルは 4.4 リットル必要です。レベルゲージから抜いてみるとやっぱり新しい方が綺麗です。今回のオイル交換は20分ぐらいで終了することができました。